心豊かな部屋、團十郎さんの伝統を大切にしながら新しい歌舞伎に挑戦する3人の活動を心温かい気持ちで応援いたします。13代目市川團十郎白猿、歌舞伎のため歌舞伎のことに生きられる。市川海老蔵改め13代目市川團十郎白猿の襲名記念特別公演が31日東京歌舞伎座で開幕した。記念の顔寄せ手打ち式では、歌舞伎のため歌舞伎のことに生きられる團十郎になる覚悟ですと決意表明。新型コロナウイルスの感染拡大による2年5ヶ月の延期を乗り越え、9年ぶりに誕生した大名席を満席の1760人の観客が祝福した。團十郎として初めての演目が勧進帳、坂東玉三郎、片岡仁左衛門と2人の人間国宝との共演で、お家芸の荒事を披露した。最後の場面では團十郎演じる武蔵坊弁慶が舞台客席の順に一礼、襲名興行ならではの演出。大拍手の中六方踏んで花道を駆け抜けた。1998年勧進帳に初めて挑んだ際にはプレッシャーに押しつぶされかけ、夜中に逃げ出したこともある。それから24年、大名席を背負い、歌舞伎界の牽引を期待される存在となった。ご視聴いただきありがとうございます。ここまでご視聴いただき本当にありがとうございます。